白楽、中国春秋時代の人物。馬を見分ける名人。白楽は馬を見分ける達人です。その眼力は天下に轟きました。白楽のエピソードに、白楽の一個があります。白楽の一個、ちょっと振り返るっていう意味ですね。ある男が馬を連れて馬市場に来ました。自分の育てた馬を売るためです。馬市場で鯉を枯らして商売をしたのですが、誰もこの男の馬には見向きもしませんでした。3日間馬市場で必死に鯉をかけたのですが、誰も止まって聞いてくれませんでした。そこで男は考え、白楽に頼むことにしました。白楽に頼んだことは、馬市場でほんの少しだけでいいので馬を見てくれということでした。白楽は男が連れている馬を見ました。なかなかのいい馬でした。こんな馬なら売れないわけがないと思いました。問題は男にあると思いました。みすぼらしい風貌で、商売の声かけもうまくない。こんな男の馬がいい馬であるはっきりがない。と皆に思われたことを見抜きました。白楽は男の頼みを心よく受け、翌日馬市場に行きました。馬市場の中に入ると、その男のところだけ人がいませんでした。白楽は周囲を見ながら、その男のところに来ました。その男の馬を見て微笑みました。そして歩いて通り過ぎると思いきや、足を取れ、振り向いて、またその馬を見て、うなずきました。白楽の馬の目利きは、馬を扱う人たちにとり、誰もが知るところです。白楽の一連の行動は、馬市場でたちまち知れ渡りました。白楽があの馬の前で止まったぞ。白楽があの馬に微笑んだぞ。白楽が立ち去ろうとしたら、あの馬に振り向いたぞ。白楽があの馬にうなずいたぞ。その噂は流れに流れ、男の前に多くの人が殺到しました。その馬を売ってくれ。いや、俺に売ってくれ。いい値を払う。それなら俺はその倍を払う。結局、馬は当初の予定の何倍もの価格で売れ、家族が待つ故郷に帰っていきました。ちなみに一個とはチラッと見るという意味です。達人のチラ見は大いに意味があるということです。